Bakbakang The Monster ng Japan na Oya Inoue at alias Big Bang Jun to Nakatani ay marahil ang laban na talagang hinihintay ng ilang taon ng karamihang boxing fans sa buong mundo. Sagupaan ng dalawang undefeated na halimaw sa larangan na gagawin sa baluarte nila sa Japan. Dehado si Nakatani sa mata ng karamihan dahil bukod sa 4-division champion itong si Inoue ay 2-division undisputed pa ito. Dagdag mo pa na may 85% knockout ratio pa ito. Pero mismong si Nakatani na din ang nagsasabing pinaghahandaan niya daw ng todo ang laban na to at sisiguraduhin daw niya na siya ang mananalo. Bukod sa undefeated din, itong si Nakatani ay kasalukuyang 3-division champion din ito. Dagdag mo pa na may 75% knockout ratio din ito. Sa palagay mo, kakayanin kaya ni Nakatani na ma-upset ang tinaguriang The Monster ng Japan na sina Oya Inoue? Bago mag-umpisa ang nasabing digmaan ng suntok sa Japan, ay panoorin muna natin ang isa sa mga laban ni Junto Nakatani na kung saan isang world champion na Pinoy ang kanyang nakaharap. Napadasal pa sa takot ang pamilya ni Nakatani dahil sa ang Pinoy ay isang veterano na sa digmaan ng mga kamao. Ang Pinoy ay si alias El Metodico Melan Melindo.川端さん、セコンジャブをしっかりついていこう、こういった指示を与えていました。出ますからね。胸というとですね、結構動かないものがありますから、打ち下ろすイメージですよね。今度は高いところから左。川端さん、一方のメリンド陣営なんですが、ところがあるでしょうか。左側を狙っている、左の方を打てということなのかね。ちょっと今の言葉だとちょっと分かりにくいところだったのと、左。美しい左がメリンダの顎を捉えた。セルさん、あの試合も流血で続行不可。ここまでも距離感を崩しない。左ストレートから右。コーナーに追い詰めてジャンプ左右。一気にコントです。左にやった。得意の左ストレート、意外的な第3ラウンドが始まりました。中ラウンド、今のラウンド間ルディ・エルナンデストレーナーなんですが、まずは中谷のディフェンスという話がありましたが、メリンドの怖いところ、どんな来るところありますけどね、今日の中谷の出来見ると、怖いものはない感じしますよね。そうですか。隙は見た。このメリンド状況を打開するためにはどんな工夫をしてきそうですか。その距離、この前半我慢して後半から出てくるということでしょうけどね、スタートから打たれると後半出ようにも。川端さん、そのメリンド陣営なんですが、その中谷のパンチを見ているラスワンメリンドです。ただそのガードの隙をついていく中谷。メリンド、左のボディは有効ですよね。左ストレート。メリンドは苦しいですね。またニューカマンコーナーを背負いましたメリンド。元世界チャンピオンを追い詰めている。体を入れ替え。一方の中谷、この左ストレート上位に多いというここまでですね。圧倒的ですよね。このまんまだとメリンドがどこまで我慢できるかですよね。これです。第4ラウンドが始まっています。3ラウンド目の最後に打った左ボディ、メリンド、この状況でメリンドの反撃に備えながら、いかに間を上げながら右のジャブで距離、ボディー左から右、あえてミドルレンジに距離を詰めながら自らのパンチを当てにいく。さあ一気に戻りに行く。ない状況ですよね。ステルさん、一方の中谷はこれ
ってますね。このただこれだけ落ち着いて、からは姿勢を低く、そしてジャブ2発左ナイスカウンターですよ。強烈な左浜ボ田さん、ディ顔面どこも空いてますね。一気に手数が増える中谷に巻いたことがあるこのミラン・メリンドに対して左、そうですね、はい、中谷に話を聞きナイスパンチますと自分の勝ちパターンはいくつもある中谷、ここで第4ラウンドを終えています。中谷潤との戦いを見守っているこちらが母文子さんです。そう話していました。さあ第5ラウンドが始まりました。世界チャンピオン、ただ焦りは一切見せていない中谷潤人です。どうですか、はい、ボディ左にこうテルさん、この中谷の左ボディはどういうか口を開けて呼吸が少し荒くなってきたようにも見えます。顔面もボディも効いてるんですね。そしてやっぱり打たれ疲れがありますよね。ここまで打たれてきたメリンド、世界へ向けて大きなアピールになりますね。もうこのラウンドでこれはメリンド攻勢一方手が出ない中谷が、そうですね、そうだメリンドですね。ボディ左効いてるから。一気に手が出ないスタートを切りたい、そう左強烈美しく伸びる中谷の左、今度はボディこのままだと立ったまんまのストップもあるかもしれない。中谷です。相手が5ラウンドチェリー中谷、前半の5ラウンドが終わりました。10回戦で争われますこのメリンド41戦37勝 13KO、負けは4つしかない。アンデスさんからはですね、低く低く、そして胸、顔、左もダブル打っていけ、そういった指示がありました。この中谷は一気にニュートラルコーナーからミドフック、強振するんじゃなくてコツンコツン。左テスさん、どんなことを考えてこの後半に入っているでしょうか。何もできないなって感じでしょうね。世界も認める実力を持っているこのメリンドです。アバルさん、はいこのメリンドも左右のフックにあーっと左中谷のこの姿勢には見られますか。ボディが長ければ乗らないですからね。左手打つ時は絶対に流さないことですね。はい、おっしゃる通りこの中谷、距離を捨てるようなシーンはほとんどありません。ミドルレンジからロングレンジ、ここもあっとメリンドの右、中谷に届きました。メリンドの右左、すかさず返していくボディボディ、やったー左右、あっとこれは中谷止めた、元世界チャンピオンを止めましたのが見えました。家族の支えに結果で応えた中谷潤と見事それでメリットの方もディフェンスできない状況になりましたからね、いいストップだと思いますよね。赤コーナー中谷元世界チャンピオンを倒し中谷に対して大きな拍手が送られます。